クランクシャフトのスラストベアリングが怪しいのではないかということで点検したので、その様子をお送りしたい。はい、そんなことで症状はエンジンをかけてクラッチを踏んだ時だけゴロゴロ音が出るという症状ですね。症状を確認したいと思います。